ビンチャンネルへようこそ。信じる者がたとしても信じない素振りをするギター弾き、マサヤビンテージでございます。久しぶりにこのスタイルになってきましたけどもね。今日はですね、タイトルにあった通り、吉田拓郎さんのクジラのスーさん空を行くというね、曲をちょっとまあアレンジ簡単にやってみたいと思うんですけども、この曲はですね、知ってる人少ないかな。74年に、拓郎さんが、イルカのソロになられるね、イルカの前身のシュリークスという、ユニットというか、そういうグループがあったんですけども、そのグループに提供された曲なんですね。で、作詞は、違うんですけど、あのね、空を飛ぶクジラの歌で多いんですよ。元はですね、72年に松本隆さんの詩で空飛ぶクジラというね、大竹さんのソロの、曲があるんですけど、それが始まりだと思いますわ。公害の海で、住めなくなったクジラが空を飛ぶというね、発想。見事な発想ですよね。思いつかないですよね、なかなかね。そこはやっぱすごいよ。松本隆さんの天才ぶりっていうか。で、その後に、なんか子供向けにね、74年にね、その真似っこした、同じタイトルなんですけど、まあ、クジラっていうのが感じやったと思うけどね。まあ、とりあえず行ってみましょう。はい。ゴー。冒頭で話した空を飛ぶクジラの走りっていうのがね、72年の松本隆さん作詞、大竹栄一さん作曲、空飛ぶクジラね、空飛ぶクジラ、これですね。ちょっと聞いたかいからな、これ。街角に僕は一人ポツンと佇み、空を見てたら、空飛ぶクジラが僕を見ながら、灰色の街の空を横切っていくんです。ちょっとクジラのラレルラレルラがちょっと違かったかな。これがね、72年の走りなんですよ。でね、で74年にこのクジラのスーさん、ちょっとね、あの表現が変えたんですよね。クジラのスーさんはね、公害を食べちゃうクジラさんなんですね。でもこの74年にはね、あの子供向けに別の空飛ぶクジラが流行ったんですよね。どんなやったかな。なんかある朝、なんたたたたたクジラが空を飛んでたとか、なんかこんな感じのでね、かわいそうなクジラクジラとか覚えてる人います？こんな曲あったんちゃいます？こんなん絶対をね、あの松本隆さんと大竹栄一さんのパクリなんですよね。はい、ということで本番行きたいと思います。これね、オールナイトの一本がなんかね、弾き語りかなんか、拓郎さんの、弾き語りかなんかがあったんですよね。YouTube 上にないから、わかんないですよね。リアルタイムで聴いた記憶があるんですよ。だからこの曲知ってるんですよね。はい、それでは本番行きましょう。クジラのスーさん空を行く。これはアレンジ適当なので、参考にならないと思いますが、こんな曲があったんですよというご紹介ということで、お聴きくださいね。はい。雨さんが降った大きいクジラのスーさん、お空を泳いできた北の旅で風邪をひいたクジラのスーさん、大きなくしゃみを二つ三つ、するとスモーク灰色のお空は青い青いお空になりました。北の空にキラキラ星さん降った時、クジラのスーさん、お空を泳いできた南の旅で
で喉が渇いたクジラのスーさん、海のお水をぽくりと飲んだ。するとヘドロウヨウヨの海は綺麗な綺麗な海になりました。西の空に真っ赤なお日様沈んだ。クジラのスーさん、お空に消えた。果てない旅さ、いつまで続く。クジラのスーさん、今日も汚れた街へ飛んでゆく。はい、ありがとうございます。ちょっと簡単に弾きましたけどね、こういう曲があったんですよね、クジラのスーさん、空を行く。ということで今日はですね、空を飛ぶクジラにまつわる音楽の話ということでね、まとめてみました。それではこの辺で失礼します。また会いましょう。さよなら。これね、怪我。